ハードテール1本目なんですよ。めっちゃビビってるですからね。このコースいけるかな。そして555番の三島健二もスタートを切りまして、コーチは2名ですよ。554番、今見えてきたのは554番の橋本幸太。橋本幸太がまもなく差し覚えていきます。最後選手に行くのは橋本幸太が記録が高まります。橋本幸太53秒952、53秒952、暫定でフィリピンでスタート。多分あそこから飛んでくるよ。来た。うわー。うおー。行きましょう。に行くんですか？なんていうことですか？ここでバリ早い。はい。あれで外れとんじゃん。
やばい